はい、新しい、世界戦、から、芝野虎丸、八段対、黄さんですね、はい、の一局を、やりたいと思います。はい、こちらも残念ながらね、芝野さん負けてしまいました。はい。はい、それでは見ていきたいと思います。今ね、一番勢いがね、乗ってる芝野さんなんでね、期待したいかったんですが、はい、やっぱり世界の壁はね、厚いですよね。はい、本当になかなか勝たせてもらえませんね。まあここら辺はね、別に全然世界のこと変わんないんですけどね。はい、まあここでね、伸びて打つことも最近多くなりましたね。はい、まあこうやると、まあ一番難しい形になるんですけど、はい、そうですね。まあ後々の主張を、はい、防いだ手ですよね。はい、コスミツケからこうやってね、頑張った手ですね。まあ単にこうやる手も当然考えられるんですけど、まあ白はね、まあここからこのような感じでさばくことになると思います。はい。まあそれを、拒否してね、はい、こう打たれましたね。まあ受けていても、まあ別に、ここをね、こうやっていきますかね。まあ一回はこうやっといて、まあ仮にこういう進行でもね、まあこれだったら別に黒もしょうがないかなと思いますので、まあ他に厳しい、こうやってね、来るかもしれませんけど、これもね、そんなすぐに嫌っていうわけではないと思いますので、仮にこういう進行でもね、まあ黒打てると思いますんで、まあ受ける手もね、当然あったのかなと思うんですが、そうですね、絶芸は何て言ってたでしょうか。あ、絶芸はそうですね、白番はこういうことで、前の手は、あ、こちらにね、先行ですか。それ全く思いつかなかったですけどね。はい。ここに来られましたね。そうですね。羽を利かそうと思ったら、こう打たれてね。白、こういう手はね、なかなか勇気がいる手なんですけどね。地が、損する手なので。例えば筋だけならね、例えばこういうとこに打つのは筋になります。例えばこうやったらこうやってね、はい、渡ろうということで、はい、こういうのも一応考えられるところではあるのかなと思うんですけど、ああ、絶芸は単にコスんで、はい、それからだったら覗かれることはなかったということですね。はい、もしこの手も絶芸が予想してたら、ああ、すごいと思ったんですけどね。まあさすがに絶芸も予想はしてなかったでしょうかね。こうなってね、意外とここ切り守らなきゃいけないので、黒もね、このような進行になりましたね。まあ一応この石は助かりましたね。
ただこちらの損も結構あるので、まあ、出来上がり図はね、白はまあこれ2目取りましたので、黒はねまだ眼がない形になったということで、ちょっと白が1本取ったのかもしれませんね。勝率もちょっと低くなりましたもんね、黒がね。曲げていてもまだね、目がないですもんね。この辺りはね、ちょっと苦しいのかなと、いう感じがしますね。どこかで、逆転のチャンスを伺いたいんですが。そうですね、白はこのぐらいの程度でね、いいんでしょうかね、形勢は。この石は取れないんでしょうかね。まあ、白はね、この紙取りからでもいいし、こっからでもいいのでね、この一段をね、まだ狙っていますよね。そうですね、これね、これ取れてしまえば、で、取ってこれ石をしのげば、だいぶ白持ち込んでますんで、黒もこの辺りでは65%で復活していますね。ちょっとチャンスが出てきましたか。どうなんでしょうか。これは多分攻めは黒勝ちですね。これも生きたと。あとはこの一段なんですけど、これで、いきましたね、これもね。これは取れてますよね。なるほど、全部生きたんですけどね、一応。1、2、3、4。ただ4箇所全部小さな字なんですね。いや、全部生きればいいかと思いましたけど、そうではなかったですか。これで、白の中押し勝ちですね。やっぱり生きたと言っても全部ね、2、3目の地で生きるっていうのは、1箇所、2箇所、3箇所、4箇所ね、生きてしまうっていうのは、あんまり効率が良くないっていうことですから、石のね、石いっぱい使っているっていうことになっていますので、やっぱそうなってくると、あれなんですかね、負けちゃうんですかね。そうなるとね、ちょっと完敗っていう感じだったでしょうか。白はね、取らなくてもいいという打ち方をされたということですからね。ここの序盤の折衝があれでしたかね。1本取られてしまいましたかね。やっぱりそこが痛かったでしょうか。
はい、残念ながらね、日本選手、山さんと島野さんね、負けてしまいました。はい、またね、次回頑張ってほしいかなと思います。はい、じゃあこの辺りで終わりにしたいと思います。はい、失礼いたします。